そんな時期だっけ？最近あんた冷たいわね。だから土曜日は家にいてよ。わかった。行ってきます。ちょっと大丈夫？ねえ、君！旗を守らないと。とにかく中に。胸にいつもあるあの風景は色あせず、それは日に日に強くより深く輝いて、私たちの名前を今一度唱えてみれば、空は晴れゆく。踏み出した偉大な一歩目、次へと踏み出す2歩目、大事にしたいからこそ揺れ動く。素朴で純粋な想い、背中に触れた真実、一人じゃないこの世界、これまでの奇跡が告げた。大丈夫よ、全てが。私たちはここにいる。満ち続ける心に温かさ、とき熱の中、歌と共に未来は高みへ眩しく。トマリさん怪しい奴はいませんでした。よし、引き続き警戒。イエスマム。チーム狩りだってよ。チーム狩り？忍くんのチームブルーマンデーってことは小松の方から来たの？知らないチームの人たちが突然僕たちのたまり場にやってきて、黙って彼らに服従するか彼らと戦うか選べって。戦って負けたらチームの旗を燃やすって。うちも挑戦者は珍しくないけど、でもその相手がとにかく強くて、うちのリーダーもかなわなくて、でも旗だけは守らなきゃと思って、それで走って逃げて。分かった。大変だったね。ありがとう。できたよ。そう、こんなマークのスリーブだった。どれどれ。どうした？いや、お前絵うまいな。今さら？そうだよな。見たことないマークだね。他のチームもチーム狩りにあったって話題になってる。中には確かに旗を燃やされたってチームも。大丈夫よ。この辺りのチームリーダーで集まって対策会議やろうって流れになってるね。ヤンキー情報も？昔の仲間に聞いただけ。今度の週末だよ、ダンジ。ああ、行かなきゃだな。昔の仲間ね。昔ね。今は電気つけてないんだ。それ突然押しかけてきて
ごめんなさい。何言ってんの？うちは誰でもウェルカムなの。それにチーム狩りなんか兄貴がいれば平気平気。心配なんだね、仲間のこと。ごめん、平気じゃないよね。見てください、僕たちのチームフラッグ。自慢だったんです。みんなで一生懸命考えて、週末は当たり前に集まって。ダンジさん強そう。わかる？めちゃくちゃ強いんだから。最近はファイトしてないけど。へえ、いいな。うちのリーダーも強かったらこんなことにならなかった。僕にもっと力があれば守れたのに。ねえ、落ち着くまでここにいたら？でも。言ったでしょ、うちは誰でもウェルカムなのね。僕も初めての時はいつの間にかここにいたみたいな感じで。そうなんだ。だからいてもいいと思う。どうしたの？二人ともなんかお姉ちゃんとお兄ちゃんみたいだなって。そう？ごめんなさい、迷惑だよね。そんなことないよ。めぐみさん、ゆうよさん、一つだけ約束して。何？ブラックアウトの旗は何としても守って。二人には僕たちみたいな思いしてほしくないから。約束する。旗ちゃんと隠しておかないとダメだよ。今どこにあるの？トマリがもしもに備えて釣り堀の小屋に隠したって。そっか、なら安心だね。ああ、どうした？今度父が帰ってくるんです。そうか。野暮用で2、3日出かけるわ。はい。リーダーの集まりは？それまでには帰ってくれ。わかりました。みんなにも言わねえとね。あとは任せたわ。頼んだぜ。つうことでしばらく留守にするわ。まとまったお金欲しくて漁船のバイトでもする気？まあ漁船でも気球でも乗ってくれば。そうね。よし、あとは任せなさいね。イエスマン。みんなチーム狩りが来ても追い返してやりますから。お前らありがとな。お土産忘れないでね。買えたらな。何を？全員突撃！お土産ちょうだいだろ。全員分かった？お父さん駅着いたって。もう？ゆきちゃん。どうしよう。どっちがいいと思う？どっちでもいいんじゃない？もう、あきちゃん。
ただいま電話にど出ることう魚の餌にでもなったかな。縁起でもないこと言わないで。まだ残ってたのねそれ。男児は休養で私じゃ不満？構わねえよ。あんたも有名だしザクサもいるからな。入りな。ブラックアウト以外にこんなにチームがあるなんて知らなかった。普段関わり合うことないからね。世代立場関係なく同じ土俵でファイトできるのがヴァンガードのいいところよ。おいおい、ブラックアウトは下っ端どもかよ。随分と舐められたもんだな。悪いわね。あんたと違ってうちのリーダーは忙しいのよ。何？やだ怖い。舐めやがって。おいやめとけって。遊んでんじゃねえ。会議始めっぞ。こうして集まってもらったのは他でもねえ。チーム狩りとかいうふざけた野郎をどうするか話し合いてえと思ってよ。僕たちは楽しくやりたいだけなのに。まったく迷惑な話だ。挑戦者相手に勝った負けたやるのは好きにしろ。だが旗を燃やすのは許せねえ。俺たちにとって旗は先輩たちから受け継がれてきたチームの歴史、誇りだ。それを燃やすというのは超えちゃいけねえラインを超えてんだ。お父さんおかえりなさい。ただいま。はいあなた。ありがとう。ゆうゆう、何か変わったか？そう。ちょっと変わったお友達ができたのよね。お？そうそう、ちょっとごついけどかっこいいのねほう。その旗を燃やす奴らの特徴は？先週うちに旗を持って逃げてきたやつがオリジナルのスリーブを見ていた。そのスリーブに書かれていたマークがこれだ。逃げてきたやつってのはブルーマンデーってチームの。ブルーマンデーだと？どうしたの？奴らなら2週間前に全滅したぜ。旗を持ってかれたって。なんですって？おかしいじゃない。なんでそいつは旗を持ってるんだ？じゃああの子は？そいつは今どこにいる？めぐみ、急いで戻るんだ。おかしいわね。みんなどこに行ったの？あれはなんでこんなところに？メリーゴーランドの方だ。みんな大丈夫？あいつらが。あいつら？めぐみさん！しのぶくん、無事でよかった。しのぶくん？なんてね。まさのり戻ってきたよ。まさのりさんだ。まさのり？どういうこと？おふざけにしては笑えないわよ。笑えるのはこれからさ。じゃあこれもういらないね。じゃーん。それはブルーマンデーの。そう。そうだな。
処分しよう。ああ、やっと燃やせた。そんな。旗を燃やして回ってるのもあなたたちね。どうかな。あれ、こんなところに新しい旗があるよ。それはお姉ちゃんが教えてくれたからすぐ見つかったよ。めぐみちゃん優しいんだ。許さない。こんなことをして何が目的だ。そういえばゆうゆちゃんは？今日は来ないって言ったろ。そうだっけ？質問に答えろ。遊びは終わったのか、正則。エヴァとどうや。正則、くだらないいたずらはやめろ。旗は勝って奪う。まあまあ、せっかく準備したんだから。旗を燃やされたくなければファイトしてもらう。君たちが負けたら旗を預かり、このスイッチを押す。スイッチを押すとどうなるの？それは押してのお楽しみさ。待って、私にやらせて。俺はどっちでもいい。じゃあめぐみちゃんはトウヤに任せるよ。俺はザクサちゃんとリベンジマッチだ。スタンドアップヴァンガード。フォートにライド、ターンエンドだ。私のターン、カリスにライド。ユウユだってあんたに勝ったんだ。私だって。今回も勝たせてもらう。このデッキの全力で。元気がいいな。いいよ、踏み込んできて前より熱くしてあげる。アタック。素直な戦い方だな。嫌いじゃない。はあ？私はあなたを許さない。卑怯なやつ、見損なった。卑怯か、興味ないな。平和ボケしたお前らに教えてやる。バスティオンにライド、4枚コール、さらにダークストレインのスキルでグレード3はブーストを得る。ファヌエルでアタック、スキル発動、クリティカルプラス1。完全ガード。バスティオンでアタック、ノーガード。ツインドライブ。ここが戦場だと知れ。バスティオンのスキル発動、グレード3が出たのでファヌエルをスタンド、さらにパワープラス1万。世界オーダーアビサルダークナイト。いい目だ。ゾクゾクするね。ヴァンガードにアタック。ああ、それノーガードだ。何？計算が通じないなら頑張らないとさ。魔合成。ヴァンガードは一人じゃできない。共に行こう。暗い暗い奈落の底へ。冗談じゃない。どこへだろうと相手は選ぶ。オルフィストでヴァンガードにアタック。釣れないね。でももう沈み始めてるよ。深く深く。ブリッツオーダー、封じられし道をしよう。相手ヴァンガードのクリティカルマイナス1。ツインドライブ、クリティカル。闇が全て味方だと思ったら大間違いだよ。闇を好んで住み着く悪しき者たちもいる。マグノリアでアタック。ノーガーあんたたちなんかに奪わせてたまるか。私が守らなかったら戻ってこれない。ファーストチェック、フロントトリガー、セカンドチェック。マグノリア。気を緩めるな。勝負の途中で笑みを見せるとは格が知れるぞ。そんな覚悟では何も守れない。そんなことない。魔合成。また魔合成か。闇に溺れゆく二人、死へより近づく者は何を。闇より先に恐怖に飲まれる。ペルソナライド。まさか。
悪くない戦いだった。暗黒はぬくもりを与えてくれるけれど、次からは気をつけな。終わりだ。手伝おうか。いいよ、大した量じゃないし。そうか。いい仲間に出会えたみたいだな。今日もやってるんじゃないのか、その集まりは。うん、でも毎週やってるから。行ってきなさい。俺もお前くらいの年頃は家族より友達だった。行きたいなら、いや、行った方がいい。さあ、あとは任せて。行ってくれ。余裕勝ち。お前は先のターンで俺を倒しきれるか見極めるべきだった。半端に攻めた。次があるからと甘えた結果がこれだ。私大丈夫だから。団地のやつ肝心な時に何やってんのよ。そろそろこいつの出番かな。早く押しちゃうぞ。何ねえ何が起こるのね灰色の日々の中で暖かな風が吹く。寂しげな景色がほら色づき始めた。ねえ心が今踊り出す。でも不思議だね、高鳴ること。 I don't know why 胸苦しく眠るのなんて。楽しい日々過ごしてもふと思い出すのはだって空は晴れても。まばゆい日々ありがとう。一緒になれるだけでいい。ただそれだけでいいはずなのに。正則だ。今回は俺のカード海遊の高齢術師ゾルガを紹介しちゃうよ。ゾルガはドロップを扱う天才。ドロップのユニットを誰でも蘇生させちゃうんだよね。もちろんユニットだけじゃない、オーダーもゾルガのおもちゃだ。ノーマルオーダーを使った時ドロップのオーダーを魔合成することでその効果を続けて使えちゃうの。ドロップは第2の手札ってわけ。